引いても引かなくてもって感じだったんで、私ももともとそんなにおみくじとかって信じてなかったんで平気ですよ。それなら良かったです。でも大凶、あのもう少し詳しく見てみたら何かアドバイスとかあるかもしれません。大変なことが起きる1年になりそうな内容ですね。すみません余計なことを言ってしまって。いえ凛子さんが謝ることはないですよ。でもイブ、私はおとなしくしてた方がいいかも。どうしてみんなそんなに慌ててるの？とってもワクワクする内容じゃない。いやいや、心のおみくじの方が絶対いいでしょう。そうかしら。イブのおみくじの方が面白そうだわ。今年のイブにはきっといろんなことが起こるのよ。それってすっごく楽しそうじゃない？まあ確かに心のおみくじは平穏無事万事順調って心っぽくはないかもだけど、心とイブのおみくじが逆だったらよかったのかもだね。それもそうね。じゃあおみくじを交換しましょう。いやいや、おみくじを交換しても意味がないですよ。そうなの？それは残念ね。それじゃあこうしましょう。私はイブと一緒に行動することにするわ。そうすればイブに起こるいろんな楽しい出来事を一緒に体験できるもの。そういうものなのでしょうか。っていうか、心の中ではもう怒るのは楽しいことだって決まってるんだね。さあ、早くお参りに行きましょう。何が起こるか、とっても楽しみだわ。そうだった、お参りに来たんだった。おみくじのインパクトが大きすぎて、何しに来たのか忘れちゃってたよ。そうですね、大凶のこともあんまり悪いことがないようにってお参りの時にお願いしておきましょう。そうですね。いったった。すみません。転んでしまいました。大丈夫ですか、イブさん。怪我とかしてないですか？はい。平気です。でも、草履が…鼻緒が切れちゃってますね。直しましょう。そこへ座ってください。もしかしてこれはおみくじのせいなんでしょうか？大凶の呪いってこと？アコちゃん、怖いこと言っちゃダメだよ。ごめん。いやいや、考えすぎですって。そうですよ、イブさん、きっと偶然です。鼻緒は切れやすいものですから、あまり気にしない方がいいと思います。ありがとうございます。でもこれはきっと大凶の呪いです。この先も私には七転八倒の日々が待ち受けているという暗示に違いありません。